أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين 和睦条約に関する話が続いていますが、それのさらなる詳細を述べたいと思います。この際、教友たちは周辺の警備を任されました。これに関して、聖なる元首サララウレサラムは教友たちに、夜の巡回警備をするように、命じられていました。野営地の周りには3人ずつが巡回していました。その中はハズレット・モハンマド・マスラマなどの教友たちがそれを続けています。ある晩、ハズレット・モハンマド・マスラマが警備巡回しているところ、クライ種族はミクラス・ビン・ハフスの指揮下のもと50人の部隊を派遣して、聖なる元首サラサラムの野営地の周りを徘徊して、そして隙を見て、何らかの危害をムスリムたちに加えるように命じられていたのです。ハズレット・モハンマド・マスラは彼を捕らえて聖なる元首のもとへ連行しました。ミクラス自身は、そこから逃げることに成功したのです。そして仲間たちにそのことを伝えました。これによって聖なる元首サララサラムのあるお言葉を紹介しました。前回の金曜説教でも。それは何かというと、ミクラズは詐欺師であるということです。また、ムスリムたちの中には、聖なる元首の許可のもと、メッカに行きました。その中には、クルズ・ビン・ジャーベン・フェリー、アブドゥラ・ビン・スヘル、アブドゥラ・ビン・ホザファ・サフミ、アブ・ルーン・ビン・ウメル、アブダリ、アヒヤシュ・ビン・アビ・ラビヤ、ヒシャム・ビン・ラース、アブ・ハトゥ・ビン・アム、ウメル・ビン・ワハブ、ハトゥ・ビン・アビ・バルタ、そしてアブドゥラ・ビン・ウメイヤなどが含まれています。彼らはハズレット・スマンと共にメッカの市内に入ったのです。あるいは隠密に入ったという説もあります。クライ種族がこのムスリムたちについて知ると彼らを捕らえたのです。メッカ市内に入っていたムスリムたちを捕らえたのです。そしてハズレット・モハンマド・マスラマが捕らえた、クライ種族の真理、クライ種族の人物に関しても情報が入ってきました。すると、クライ種族の別の部隊がやってきて、ムスリムたちに攻撃を仕掛けました。ムスリムたちは12人のクライ種族の騎兵を捕虜にして、そしてハズレデブネズレームがムスリム側からの殉教者でありました。クライ種族は彼に矢を放ち殉教させたのです。そしてクライ種族はある一団を聖なる元首のもとに派遣したのです。その中にスヘルビン・アマルもいました。聖なる元首サララレサラは遠くから彼がやってくるのを見ると、教友たちにこう言ったのです。スヘルによってあなたの問題はサハル、つまり簡単になると、容易になると。その時スヘルは聖なる元首のもとへ到着すると聖なる元首にこう言ったのです。
あなたの仲間た、ハズラト・ウスマーン、そして他の10人の教友たちを捕虜にしました。そしてあなた方も捕虜にしましたが、それに私たちのような、えー影響力のある人は加わっていません。私たちがその事実を知ると、大変不快に覚えました。私たちの若者がしたことであり、あなた方が捉えた捕虜とした人物、人たちを私たちに返してほしいです。すると聖なる元首はこう言いました。あなたが私の仲間を解放しない限り、私は返還しないと言いました。するとスヘールもそれを認めて、スヘールはハズレット・ウスマンと他の教友たちを解放してムスリム側に返し、そして聖なる元首も暗い種族の捕虜を解放したのです。前回の金曜説教でも私が述べたように、ハズレット・ウスマンに関して、暗い種族が彼らを捕らえて、そして聖なる元首がその知らせを受け取ると、聖なる元首サッラーサランは、教友たちにある誓いを立てさせたのです。それはベテレズワンと言われています。暗い種族が、その詳細は、暗い種族がこのフデビアのこの誓いについて知ると、彼らは恐れおののき、そしてこのような誓いが立てられたことを知り、恐怖に陥ったのです。そして暗い種族の影響力のある人々は、これは、和睦した方がいいという結論に至ったのです。つまりどのようにするかというと、今年は帰ってもらって、来年3日間メッカに滞在することを、許可すると。そしてその条件としても、鞘に収めた刀の他に何も武器は携帯してはならないという条件をつけようとしたのです。そして2回目のスヘールを派遣したのです。交渉役として。そしてそれのミクレズも含まれていました。彼らは聖なる元首サラサラムのもとに、提案しに来たのです。つまり今年はウムラ、つまり小巡礼をせずに帰っていってください。でなければ、クライ族の意に反してムスリムたちがメッカに入り巡礼したということになれば、アラブの諸部族に見せる顔がないと。だから今年は帰って来年またウムラに来ればいいと。聖なる元首はこう言ったので、彼をまたクライ種族が派遣したということは、クライ種族は和睦に応じようとしていると述べたのです。ミルザ・バシール・マサはこのように記述しています。スヘール・ベン・アマルが聖なる元首サラサラムの元へ来たとき、聖なる元首は彼を見るや否や、彼はスヘールであって、もし神が望めば問題は容易に行くと。そしてスヘールがやってきて、彼は聖なる元首のもとへ朝食するや否やこう言ったのです。では長い議論はもうやめましょう。私たちは条約を結ぶ準備ができていると、聖なる元首は私たちも準備ができていると言いました。そしてそれとともに、書記官であるハズレット・アリーを呼んで、そしてすでに条件については和睦条約の条件についてはすでに大まかな取り決めはすでに議論されていたため、聖なる元首ハズレット・アリーにその条件を書くように命じたのです、書面に。そして、ビスミッラヒ・ラフマニ・ラヒムから始めたのです。スヘールはもちろん和睦に応じていましたが、クライ種族の威厳のために、彼は非常に虎視眈々としていました。スヘールはこう言いました。レハームは何だ？私たちはレハマンのことなど知らない。アラブ人の慣習に基づいて書いてくださいと言ったのです。ビスメカ・アッラフム。ビスミッラヒ・ラフマニ・ラヒムとは書かず、ビスミッラ、またムスリムたちも、宗教的な威厳を保つために彼らもすぐさま反応して、私たちは必ずビスミッラヒルラフマンディラヒムを書くと。しかし聖なる元首サッラサラムは、ムスリムたちにいいえ、何の問題もありませんと言って、スヘールが言うように書いてくださいと言ったのです。
イスメカ・アッラフマという言葉がその書面には書かれ、そして聖なる元首サラサランは次はこのように書いてください。この条約はムハンマド・ラスールラサララレサランが応じたと。すると、スヘルはこう言いました。レスールラとは書いてはいけません。もし私たちがあなたが神の使いレスールラであることを認めたら、何も問題はなくなると。争う理由もなくなると。それでは私たちもあなたを止める理由はないと。ですから私たちの慣習に基づいて、これだけ書いて、モハンマド・ベン・アブドゥッラと書いてください。モハンマド・ベン・アブドゥッラが、この条約を結んだと、聖なる元首はこう述べました。あなた方が認めようが、認めなかろうが、私は神の預言者であります。使いであります。しかし私はモハンマド・ベン・アブドゥッラでもあるため、そのように書いても構いませんと言って、モハンマド・アブドゥッラがこの条約を結んだと。しかし、書記官であるハズレット・アリーは、この書面にすでにモハンマド・ラスールラーと書いてしまっていたのです。聖なる元首はハズレット・アリーにモハンマド・ラスールラーという言葉を消して、モハンマド・ベン・アブドゥッラーという言葉を書いてくださいと言ったのです。しかし、その時彼らは非常に情熱に駆られていたので、ハズレット・アリーは、私はあなたの名前からこのラスールラーという言葉を消すことはできませんと言ったのです。すると、聖なる元首はハズレット・アリーのこの状態を指して、では私が、消してあげましょうと言って。聖なる元首はその書面、条約が書かれていた書面を受け取って、そしてそこに自らの手でラスールラという言葉を、消して、イブネ・アブドゥッラという言葉を書いたんです。ミザ・バシール・エマさんは、著者でこう記述しています。その後、聖なる元首はこう抱え、その後初期、つまりクライ種族は、メッカのクライ種族は私たちをカーバ神殿の巡礼から止めないと。スヘールはこう言いました。神に誓って今年はそうすることはできません。でなければアラブに見せる顔がないと。来年また来て巡礼してもいいですと。では聖なる元首もそれを認めてそのように書くように命じました。そしてスヘールはこう言いました。またこの条件も付け加えてください。もしメッカから誰もメディナに行ってムスリムになることはできないと。あるいはムスリムからムスリムがこれに対しての教友たちも、スバーナラ、これはどのようにしてそんな不平等が許せるでしょうか。もしムスリムが来たとしても私たちはメッカへその人を返還しなければなるのはありえない。しかしそれも書き加える。その都度突然、ジャンデル・ビン・スヘイルがやってきたのです。彼は足かせでつながれており、彼は会場に突然やってきて自らを、その時彼のスヘールの息子だったのです。このクライ種族の交渉役だったスヘールの息子が突然と会場に入ってきたのです。なぜかというと、スヘールは自らの息子がムスリムになったので、彼を足かせなどを始めて監禁していましたが、彼は隙を狙ってそこから脱走して、何とかしてこの、フデイビアの地にやってきたのです。しかし、スヘールは彼を見るや否や、彼がやってきているのを見ると、彼は立ち上がって、彼の掴んでこう言ったのです。これが最初の問題であると。今、書かしたことの最初の事例であると。彼を私に返還してください。聖なる元首は、しかしまだ条約はまだ結ばれていないと、完遂していないと。スヘールはこう言いました。では私はそのような和睦に応じることはできない。すると聖なる元首サラッサランはこう言ったので、私のために彼を解放してあげてください。スヘールはこう言います。私は彼を決して解放しません。聖なる元首はこう言いました。ではまた言ったのです。彼を解放してあげてくださいと。スヘールは絶対にそのようなことはしませんと言いました。ミクラビン・ハフスとホワイト・ウッザは、私はあなたのために彼を解放しましょうと。両者はアブドゥル・ジャンダルを解放して彼を解放したのです。しかし彼の父であるスヘールはそれを拒否しました。ハザルト・アブドゥル・ジャンダルはこう言いました。ムスリムたちよ。私を偶像崇拝者の
に手に渡すというのですか。私はムスリムになってここに来たのです。私が今まで経験した困難を知らないのですか。私は非常に苦しめられてきたのです。聖なる現象は大声でこう言いました。アブ・ジャンダル、耐えなさい。そして神様に報酬を求めなさい。神様は必ずあなたのために、そしてあなたの仲間たちのために、必ず救いの道を確保してくれるでしょう。私はこの民と和睦条約を結ぼうとしている。そして彼ら私たちは誓いを立ったので、私たちは決してそれを破るようなことはしません。この時、ハズレト・ウマルがいかに情熱的になっていたかというと、ムスリムたちはこの条件が気に入らず、怒り浸透していました。スヘールはこの条件をもとに和睦条約が結ばれたので、それが書面に書くだけである。ウマルベン・カターは聖なる現者のもとへ来てこう言ったのです。聖なる現者を私たちは正しくないのですか。そして暗い一族は間違っていないのですかと。聖なる現者はそうであると。私たちの殉教者たちは天国にいて、彼らの戦死者たちは地獄にいるのではないでしょうか。聖なる現者ははい、そうですと言いました。ハゼト・ウマルこう言いました。このフデイビア条約について、私たちはなぜこのような屈辱に耐えなければならないのですか。私たちはこのまま何の戦いもせず、自分たちの権利を行使することもできるこのまま私たち帰るのですかと。聖なる現者はこう述べました。私は神の使いであると。私は神の命に背くことはできず、そして神様は必ず私を助け、決して私を失敗させないと。ハゼトゥマラはこう言いました。あなたは私たちが巡礼すると述べませんでしたが、カーバ神殿をタワーすると言いませんでしたが、しかし、聖なる現者は、はい、言いました。しかし、私がそれが今年行われると言いましたかと。ハゼトゥマラは、いえ、それは言いませんでしたと。聖なる現者はこう言いました。あなたは必ずまたカーバ神殿にやってきて、それのタワーフをするでしょうと。また、ハゼトゥマラはそのまま、ハゼトアブバカルのところへ行き、こう言いました。アブバカルよ。彼は、神の使いは正しくないのですか。ハゼトブオから、はい、正しいです。彼らは間違っており、私たちは正しくないのですかと。私たちの殉教者は天国により、彼らの戦死者は地獄にいるのではないでしょうか。ハゼトブオから、はい、そうですと言いました。では、なぜ私たちはそのような弱腰になり、帰らなければならないのですかと。ハゼトブオからはこう言いました。彼は神の使いであり、そして決して神の目に背くことはしない。そして神は必ず聖なる現象を助けると。ですからあなたは自分自身を、ハズレトムーラにこう言ったのですが、自分自身を聖なる現象サラサラが自分の最後のひとときまで聖なる現象に標準でいなさいと。ハズレトムーラはこう言いました。聖なる現象サラサラはアッラーの預言者であると、使いであると。しかし彼は私たちは近いうちにカーバ神殿を訪れて巡礼すると述べませんでしたかと。ハゼトプークルがこう言いました。はい、そう言いました。では、聖なる預言者は今年私たちが巡礼すると言いましたかと。ハゼトムールはこう言いました。いいえ、あなたは必ず巡礼をします、カーバ神殿。そして、ハゼト・ウマルはこの屈辱的な条件が耐えられなかったのです。ブハリーの伝承によりますと、ハズレト・ウマルはこう言ったとされています。神に誓って私がムスリムになってから、イスラム教に入信してから、このフデイビアの日を除いて、決して疑ったことはなかった。私は決して何も、ハズレト・オベドゥラ・ベン・ジャラはこう言いました。イブネ・ハッターブ、あなたはなぜ聖なる預言者が述べていることを信じないのですかと。あなたは悪魔から自分のご加護を求めなさい。そして自分の意見を正しなさい。そしてハズトゥマルは神様に庇護を求めて、私はこれまでこれほど恥ずかしいことを感じたことがありませんし、私はその後、私はこのように躊躇したこと、フデイビアの日に聖なる預言者サラサラムとした会話で犯した過ちを求めるために私は善行、徳を重ねて、サドカをしたり、様々な私が許されたと感じるまでそうし続けた。
また、ハズレット・ムスリム・オレタナもこの出来事にてこう述べています。ある時、聖なる元首者は教友たちに向かってこう言ったのです。私はあなた方にたくさんの命を下しました。しかし、あなた方の最も誠意ある人々の中にも躊躇しているところを見たことがありますが、ハズレット・アブーバカルにそのようなことを一切見たことがない。彼は決して私の言うことを拒否することはなかった。ハズレット・ムスリムによりますと、スレフデビアの日に、ハズレット・ウマルのような人物でスロを躊躇したのです。そして彼はその状態でハズレット・アブーバカルのもとへ行き、こう言ったのです。私たちが巡礼するという神の約束がありませんでしたかと。ハズレット・アブーバカルは、はい、ありましたと言い、そして神は私たちに助けてくれると約束しませんでしたかと。ハズレット・アブーバカルは、はい、ありましたと述べる。それで私たちはウムラをしましたか。そしてこう述べました。ウマルよ。神は私たちが今年巡礼すると言いましたか。ハズレット・ウマルはこう言いました。私たちに勝利が与えられるのではないのでしょうかと。ハズレット・アブーバカルはこう言いました。神の使いこそがこの勝利という言葉の意味を最もよくご存知だと。この状態でハズレット・ウマルは聖なる預言者のもとへ行き、こう言ったのです。聖なる預言者よ。神は私たちに、今年私たちが巡礼するという約束はありませんでしたかと。聖なる預言者は、はい、ありましたと述べました。で、ハズレット・ウマルはこう言いました。神様は私たちがカーバ神殿にタワーフしながら入ることを約束しませんでしたか。聖なる預言者は、はいと答えました。私たちは神のジョマーテはあるのですが、神は私たちに勝利を約束していませんでしたか。はい、そう約束しました。すると、ハズレット・ウマルはこう言いました。私たちは巡礼しましたか。では、聖なる預言者はこう言います。では、神は私たちが今年巡礼すると言いましたかと。これはあくまでも私の考えであって、神様はいかなる期間も定めなかったのです。ハズレット・ウマルはこう言いました。勝利の意味はどういったことなんでしょうか。聖なる預言者はこう言いました。神の約束は必ず成就すると。ハズレット・アブーバカルがした返答を聖なる預言者もなされたのです。このように様々な伝承があります。聖なる預言者のところへ行き、ハズレット・ウマルが自分の意見を述べる。そしてハズレット・アブーバカルとまた同じ質問をする。このように順序がそれぞれ別ですが、しかしこのような出来事は一つの出来事であり、そしてそれの信憑性はたとえ順序が前後しても変わりないということです。ミザ・バシール・アマサはフデイビア条約についてこう述べています。長い議論の後、この和睦条約は締結され、聖なる預言者はどの条約においても暗い種族の意見を取り入れたのです。そして聖なる預言者は誠意を持ってこの結ばれた条約、そしてカーバ神殿の神聖さのためにすべてを守ったのです。この条約は次の通りです。まず第一条に聖なる預言者と教友たち、今年は帰還するということ。二つ目に、来年カーバ神殿に来て巡礼することができるが、武器、剣は鞘に収めたまま3日以上滞在してはいけないということです。そして3つ目に、もしメッカから誰かがムスリムであってもメディナ行けば聖なる預言者はその人に保護を与えてはいかずメッカに返還しなければならない。サヒ・ブハリにはこのように書かれています。ラヤティカ・ミンナ・ラジュロ・ワイラ・インラ・ダダトナ・イレイナ。つまり私たちの中で誰かがメディナに行けば聖なる預言者たちはその人をメッカに返還しなければならない。しかしメディナを捨ててムスリムがメッカに来ればその人は返還されないということです。つまりムスリムたちはしかしメッカに来たムスリムを返還しなくてもいいということにしたのです。また別の伝承によればメッカの中だからもし来たのであればメディナに誰かメッカのムスリムが来ればそれはメッカに返還されるということです。
またアラブの諸部族の中でムスリムの同盟を組みたい人はムスリムと同盟を組むことができ、クライ種族と同盟を組みたい人はクラ種族と組めると。そして5つ目に、この条約は10年間の期間と定めて、その間、ムスリムとクライ種族は戦争をしないということにしたんです。また、フデイビア条約の承認について、この条約の2つの書面が準備され、そして、それぞれ関係者がそれにサインをしたのです。サインをしたのは、ムスリムがハズレット・アブバカル、ハズレット・ウスマン、ハズレット・ウマル、すでにハズレット・ウスマン戻ってこられましたが、アブドゥル・レマン・ビン・オフ、サード・ビン・アビ・ワカース、そしてアブ・ウベダであります。条約が締結された後、スヘル・ビン・アマルは、書面の一つを持ち、メッカに帰ってきました。そして二つ目の書面は、聖なる預言者が持っていられました。教友たちの躊躇について、聖なる預言者はこの条約が締結された後、教友たちにこう言ったのです。では、犠牲用の動物をほふって、そして髪の毛を剃るようにと命じられたのです。聖なる預言者はそのことを3回唱えましたが、誰も立ち上がろうとしなかったのです。アズルト・ミルザ・バシール・マスサーブはこのことについてこう書いています。スヘイルが帰った後、聖なる預言者サラララサランはムスリムたちに、では立ち上がって、ここで犠牲用の動物をほふり、そして髪の毛を剃るように述べたのです。なぜかというと、動物をほふった後、巡礼では髪の毛を剃るという順序であったからです。そして、帰る準備をしなさいと。しかし、教友たちはこの屈辱的な不平等条約に非常に落胆しており、そして聖なる預言者サラサランは私たちある夢を見てここへ連れてきて、そして神様は私たちがカーバ神殿を巡礼しているという光景も見せたので、彼らは非常に落胆しており、まるでもぬけの殻のようにそこに座っていたのです。もちろん彼らは聖なる預言者サララサラムの真実性を確信していました。しかし人間であるがゆえに、彼らの心は落胆していたのです。すぐに行動に移すことができなかったのです。聖なる預言者がこう述べたとき、ここで犠牲用の動物をほふるように、メッカーバ神殿巡礼しようがしてなかろうが、ここでいるのであれば、私たちはこの動物をほふって帰る準備をしましょうと。するとどの教友も全く行動に移さなかったのです。誰も立ち上がろうとしなかったのです。ナウズビラ彼らは聖なる預言者の言うことを聞かなかった、あるいは不服従であったのではありません。でなければ世界中で教友以上に聖なる預言者の言うことを聞く集団はいませんでした。これは決して反逆や不服としていたからではなくて、彼らの落胆さが、悲惨さが、そしてこの屈辱的不法情状が彼らを非常に落胆させ、彼らは全くもぬけの殻のような状態でした。聖なる預言者はまた2回目、そのことを繰り返しましたが、誰も反応せず、聖なる預言者は、これに対して、静かに何も言わずに自分のキャンプに帰っていかれたんです。そしてキャンプに帰るや否や、そこには聖なる預言者の奥方であるハズレツ・サルマがおられました。彼は非常に賢明な女性であったので、この光景を見ていました。彼らは愛する夫が非常に心配しているのを見て、そして聖なる預言者サラムからそのことの事情を聞くと、ハズレツ・サルマはこう述べたのだ。聖なる預言者、心配しないでください。神様のおかげであなたの教友たちは決して言うこと聞かないような人たちではありません。しかし、この屈辱的な不法条約で落ち込んでいるのです。ですから、あなたは何も彼らに言わないでください。ですから、静かに外に行って、
自分から動物をほふり、そして、自分の髪の毛を剃ってください。そうすれば、教友たちは自然とあなたに続くでしょうと。聖なる賢者、サララサラこの提案が気に入り、そして、キャンプから外の、テントの外に来て、そして何も言わずに、犠牲用の動物をほふり、そして髪の毛も剃り始めたのです。教友たちはその光景を見ると、夢から目覚めたように、彼らはすぐに立ち上がり、そしてすぐに動物をほふり始めたのです。そしてお互いの髪の毛を剃るようにしていました。しかし彼らの落胆さは、伝承者によりますと、その時、ムスリムたちがお互いの髪を剃るついでに首を切ってしまうのではないかという恐れがありました。しかし、ハズルサルマの提案は功をなし、そして聖なる元者サラサラムの行動が、彼らを変えたのです。これもシーラ・カトムナビーの伝承でありますが、引用でありますが、フデイビアの地に聖なる元者サラサラムが犠牲用のラクダをほふった後、バドルの戦利品であったアブ・ジャハルの、ラクダが、逃げてしまったのです。その時は首飾りもつけられていました。しかしその時彼は捕らえられ、そして聖なる元者は7人分をためにほふったので、ハズレ・ジャブルからの伝承によりますと、聖なる元者サララサラムは70頭の動物をほふったと、家畜をほふったとされており、1頭につき7人分をほふられ、当時、その時は1400人いました。ほふった人の中のほとんどがそのクルバーニをしたことがなかった。つまりそれを準備することができなかった人たちだったのです。聖なる元者、サラサラはハラムで礼拝を捧げました。そしてアスラムという部族の人物のもとに、犠牲用の動物の中から20頭の動物を彼に送って、マルワという場所の近くでほふるようにしたのです。聖なる元者が、ほふった後、自分のテントに戻られ、そしてカラーシュメのマイヤをお呼びになり、そして髪の毛を、剃らしたのです。そしてその髪の毛は近くの木に置いて、人々はその木から髪の毛を取り、それをお互いに分配したのですが、ハズルウメアマラは聖なる元者の髪の毛を受け取り、病人のためにそれを水に入れて浸して、その水を飲ませたのです。それには祝福があったからです。聖なる教友たちはお互いの髪の毛を剃り、髪の毛を剃った人のがあれば髪の毛を短くした人もいます。ハズレット・ウスマン、ハズレット・アブ・カタダなど含まれている聖なる元者サラサラムはテントから出てきており、そしてこう述べたのです。神様のおかげで髪の毛を剃る人に祝福があるように。するとこう述べて聖なる元者では短く剃った人に対しては聖なる元者3回こう言いました。神さんは髪の毛を剃った人に慈悲あれ。そして4回もこう。そして短くした人にも慈悲があるように。また別の伝承によりますと、聖なる元者サラサラはフデイビアに19日滞在したと言われます。20夜を過ごしたということです。モハマド・ビ・ウマル・ワークディなどはそのことを述べています。アズミズル・バシーラ・マサはそれについてこう述べ、記述しています。動物をほふった後、聖なる元者サラサラはメディナに帰る準備をするように命じられました。その時、フデービアに来てからすでに20日が経過しており、そして聖なる元者が帰りの帰路に着いた時、ゲラウル・ゴミンという場所に着いた時、聖なる元者は教諭たちをお呼びになり、今夜、私にある聖クラーンの説が掲示されましたが、それは私、世界中のどんなよりも好きなものです。
ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما これスレファテアの2から4節であります。そして28節もそれに続きます。 نصر نزیز 2 سے 4 تک آیتیں ہیں سورہ فتح کی. پھر 28ویں آیت بھی اس کے بارے میں ہے کہ لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنین つまり、預言者よ、 رؤوسکم 私はあなたに偉大な勝利を与えた。するとあなたに、あなたと、あなたの過去と今後の過ちがすべて覆い隠されるでしょう。そして神様は最大限の恩恵を与えて、あなたに成功の道が開かれる。そして神様は大いにあなたを助けるでしょう。つまり神は預言者の夢を叶えたのです。そしてあなたは必ず平安な状態でマスジデハラームに入る。そして犠牲用の動物を捧げて、そして頭の髪の毛を剃ったり短くするでしょう。そして何の恐怖もないでしょう。ですからもしこの時、今年カーバ神殿に入っていれば、それは平安な状態ではなく戦争の危険性が伴っていたでしょう。しかし神様は夢の中で平安にカーバ神殿の巡礼をしている光景を見せたのです。そして近いうちに神の子が見せたこの夢の通り、平安な状態で平和な状態でカーバ神殿の巡礼をするでしょう。そしてそれが行われたのです。聖なる預言者サラサラムがこの説を教友たちに聞かせ、すると教友たちは非常に驚き、私たちは一見すると屈辱的な気持ちで帰っているところでしたが、教友たちの中ではこれは勝利ですかと、私たちはカーバ神殿の巡礼をすることにも帰っているという聖なる預言者サラさんがそのことを知ると非常にお怒りになり、そして演説をなされて、これはとんでもない意義であると考えていれば、このフデイビアの和睦条約は私たちの偉大な勝利であるからです。暗い種族は私たちに対して戦争を仕掛けようとしましたが、彼らはその選択肢を捨て和睦に応じたのです。そして今後私たちは来年からは巡礼することができるようになったのです。そして私たちはこれから偉大な勝利に向けての一歩を踏んだのです。ですからこれは偉大な勝利です。あなたはこの暗い種族がオホドの戦いや塹壕の戦いであなたをどのように攻撃したかを覚えていますでしょうか。非常な困難な状態である。窮地に陥っていました私たちは。しかしこの同じ暗い種族は今日この和睦条約に応じたのです。教諭たちはこう言いました。聖なる預言者、私たちは理解できました。私たちは理解できました。あなたの先見性、洞察力を私たちは持ち合わせておりません。もちろんこの和睦条約は私たちの偉大な勝利です。約束されたメシは次のように述べています。神様はこのフデイビアの出来事をファタンムビン、偉大な勝利と名付けたのです。ファタナラカファタンムビーナ。この勝利は秘められた偉大な勝利だったのです。アッラマ・ブラデリはこのように書いています。和睦条約、様々な影響がありました。最終的にメッカは征服され、すべてのムスリムはメッカに来ることができ、多くの人々がムスリムになるようになったのです。和睦条約の前はお互い会うことができず、そして聖なる預言者についても知らない人が多かったのです。
ですから聖なる預言者のことを知ることはできずにいました。しかし、フデイビアの和睦条約を結べると、お互い会うことができるようになり、偶像崇拝者たちもメディナに来ることができ、ムスリムたちもメッカへ行くことができ、家族にや友人たちに会うことができるようになったのです。そして彼らに聖なる預言者の奇跡や教えについて話すことができたのです。そして聖なる預言者の素晴らしい徳について人々に教えることができるようになったのです。そうすることによって人々の信仰心が芽生え、多くの人たちがムスリムになり始めたのです。そしてフデイビアの和睦条約とメッカ征服までの間に多くの人たちがムスリムを受け入れたのです。そしてメッカ征服の日に全員がムスリムのイスラムを受け入れたのです。クライ種族がイスラムを受け入れると全アラブがイスラムを受け入れたのです。約束されたミッションはこれについてこう述べています。聖なる預言者サラスサランはフデイビア条約を結んだとき、フデイビア条約の素晴らしい結果の中の一つは、人々が聖なる預言者を愛にメディナに行くことができるようになり、そして聖なる預言者の話をじっくり聞けるようになったからです。聖なる預言者の話を聞くまでは、彼らと聖なる預言者の間には壁がありました。しかし、そしてその壁が聖なる預言者の公徳を知らせることができなかったのです。嘘つきとも呼ばれていました。そのため、しかしその壁が取り払われると、聖なる預言者のもとへ行き、話が聞くことができ、そして多くの人がムスリムとなった。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر